こんにちは。どうも。杉並ニュース街角ナウです。やってまいりましたね。さあこの番組はですね、はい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 、杉並この番組はですね、はい、杉並区内のさまざまな場所から杉並区の今をお伝えする5分間の番組となっております。はい、本日ですね、リポートさせていただくのは我々ヴィンテージが務めさせていただきます。よろしくお願いしますね。大丈夫かね、朝からやけどね。やっぱ僕も大統領選ちょっと落ちちゃったんでね。あ、出てたの、うん、今回は。お、何ですか。いぐさ森公園に来ております。ほうほうほう。もうこの紅葉にちなんだ。お、何ですか。今回はですね、うん、落ち葉感謝祭というの。あら、なんですかね、落ち葉感謝祭ってね。やっぱ落選、やっぱなんかつながってる。あそこ引っ張んの。いやね、ちょっとね、落ち葉感謝祭、はい、ちょっと我々でちょっと、ね、どういうことなんだろうっていうね、はいはい、そうですね、落ち葉に感謝するお祭り、はい、うん、まあ、この辺を詳しくちょっとねリポートしていきたいと思いますね、はいはい、よろしくお願いします。はいはい、行きましょう。はい、街角ナウ。さあ、落ち葉感謝祭の実行委員長、はい、杉野原さんにお越しいただきました。お願いします。お願いします。葉っぱというのはその、はい、まあ、新緑は喜ばれるし、はいはい、もう夏は深緑で涼しくなって喜ばれて、はい、で実をつけて、はい、ああよかったよかったと、うん、ところがもうあの落ちてしまうともうただのゴミで、しかも厄介者で地べたに張り付いては嫌われて、うん、でそれはないんじゃないかと、はい、で自然の中では落ち葉落ちたらそのまま勝手にいろいろ分解されて土に戻ってるんですけど、はい、都会ではそれができないんで、うん、これなんとか自然に返す方法はないかということで、はい、落ち葉を集めてできるだけ自然に戻してやろうと、はい、リース作りとか、はいはい、あの辺どんぐりとかね、うん、なんか使ってる子供とかいたんですか、うん、ああいうのもその一環ってことなんですか。はい、そうですね、あの落ち葉実も生かしましょう、はい、ということなんですけど、まあ、あの工作は、まあ、これで堅苦しいことだけじゃなくて、うん、もっと一緒に楽しいこともやりましょうという意味が大きいんですけど、うん、じゃあ何とかしてその落ち葉を自然に返すために、うん、まあ、そこに感謝の意味を込めたこの感謝祭というネーミングなんですね。もうまさにその通りです。街角ナウ。もう全部自分でやるんです。自分でね、手伝ってはくれないんですね。はいはい、いやちょっと何してるの。違う違う、ふざけないで。あ、すいません。ふざけるのが職業となってます。ごめんなさい、怒られてるから。 あったかい。うわうわ、はいはいはい、じゃあ25分あるの。そうですね、他のとこもちょっとリポートいきましょうか、はい、じゃあちょっとよろしくお願いします。すいません、はい、また戻ってきますんで。このカラカラな感じがだいぶ楽しい。落ち葉プール。落ち葉プール、まあここはいいですね。いや興味示して。はい、演歌歌手でもこんな木の葉回らないですよ。いやそうですよ、バーッとね。気のせいかマイクだけが。はいはい。せーの、街角ナウ。楽しそうで私もやりたいぐらい。ゴリラの5ですか、まさか。ご飯の5です。なご飯の 5, ご飯の 5, ご飯の5でっかい茶碗かぶってますね。全乗り。はい、はい、手をここ、ほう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 、曲げてこれを、はい、はい、立ち上げるんですけど、はい、またさっき上げて、あーなるほど、繰り返し、はいはい、おっこいしょっと笑顔で残ります。ペットボトルのぐらいの太さで車1台支えてくれた木にありがとう。ああなるほど、感謝をねちゃんとしましょう。ありがとうございました。ありがとうございます。暑いからね。あ、マイク、マイク、え、こっちを。うわ、あ、テンション上がるねこれね。やばい、ホックホック。そうなのよ。うわ、おいしい。焼き芋みたい。焼き芋やねんって。もうまだ暑いですもん。いや芋ちゃうねんて。本当に美味しかった。美味しかったね、うん、あとあの落ち葉プールね。落ち葉プール。ぐちゃぐちゃにされてたやん。あれでもちゃんと秋を体で体感するっていうね、うん、あ、そうやな、季節のね、うん、もう一回焼き芋行きますか。あら、ハマってる ね。はい、じゃあ行きましょう。じゃあちょっとそれではまた。お芋食べてきます。